おす、おいら安田課長。倫理法人会には倫理指導という無料で相談を受けられる制度があるんだってよ。今回はその倫理指導でどのように変わったのか、その体験をしっかりと聞けるようじゃぞ。そいつは楽しみだ。今からワクワクすっぞ。次回の日向市倫理法人会モーニングセミナー、宇前市倫理法人会副会長大木隆義、心に残る魂の倫理指導、絶対に見てくれよな。